やつ言うやつ言うやつおるやろ、言うやつ言うやつ言うやつおるやろ。人に謝るときにめんごめんごとか言うやつおるやろ。どうしてって言うところをドボジでとか言うやつおるやろ。初対面の人にヨロピクとか言うやつおるやろ。意外なことを聞いたときにぬわぬいとか言うやつあるやろ。あつはなついとか言うやつあるやろ。ドキがムネムネするとか言うやつあるやろ。涙がちょちょ切れるとか言うやつあるやろ。チュミマチェとか言うやつあるやろ。言うやつ言うやつ言うやつおるやろ。言うやつ言うやつ言うやつおるやろ。二度目に会ったときに二度目ましてとか言うやつあるやろ。あとの祭りのことをアフターカーニバルとか言うやつあるやろ。草野球でボール球のことをストライクとか言うやつあるやろ。待ってくれというところをマッチクリとか言うやつおるやろ。悩みがないのが悩みですとか言うやつおるやろ。メリー苦しみますだよとか言うやつおるやろ。ありがとうございましたですとか言うやつあるやろ。余裕のよっちゃんよとか言うやつあるやろ。シュワちゃんがさとか言うやつあるやろ。これモノ本とか言うやつあるやろ。許してちゃぶ台とか言うやつあるやろ。あらよっととか言うやつあるやろ。おでにもくでとか言うやつあるやろ。冗談はよしこさんとか言うやつあるやろ。言うやつ言うやつ言うやつあるやろ。言うやつ言うやつ言うやつあるやろ。するときトイレに行って姿が見当たらない。やあ小市民、酔っ払うと店の灰皿持って帰りたくなる。ああ小市民、頼みもしないのにおしぼりで机の上拭いてる。ああ小市民、グレイコーという言葉を真に受けて人間関係しくじってる。ああ市民、自分のビールグラスが空になってるのに誰もついでくれないときはまず人のグラスにビールをついで
よ。この人ないなって相手に気づかずといて、自分のグラスにビールを注いでもらってなんかして、うっとっとっとってなんてこと言ったりなんかして、終電でついつい眠ってしまい、気がつきゃ終点だ、小市民。